急カメラから空港線に入りまして、高知や大鳥、青森稲荷、天空なし、で国際線ターミナル、終点の国内線ターミナルという各駅に停車いたします。九州蒲田、九州蒲田4番線到着出口が左側です。上り平和島青森湖と品川方面お乗り換えです。15分快速高砂行き、19分の須品川行き、左側6番線。26分青森湖町方面、ヤンポド急行一切牧田原行きは4番線です。京急蒲田から先、空港センター終点の国内線ターミナル全各駅停車いたします。京急蒲田です。We will soon arrive at Keikyu Kamata. This train is bound for Haneda Airport.